鉄器、鉄の馬と書きますが、空手の方のうちでもちょっと変わったものです。体を一つところに置いて、群がり寄せる敵勢を、掴んでは投げ、ちぎっては投げと言いたいところでありますが、これは寄せては突き、近づけては蹴るとでも申しましょう。鉄器の方でございます。次は天正、手のひらを転がすと書きます。一種の深呼吸でやりまして、ジャワのガベラ踊りに似ております。これから行動に移ろうとするとき、あるいは格闘して疲れたとき、一瞬の間を捉えて、神気を整え、疲労を抑え、次の行動に対する準備を完了するためのものであります。この姿から、石を砕き板を割り、人を倒す一撃や一蹴りが生まれようとはちょっと思えません。でも何か、烈々の気迫、隙のない構えがこのうちから伺われると思います。ような鍛錬を積み重ねた肉体がどんな驚くべき威力を発揮するか。鉄のように硬い耐火レンガも一撃加えれば、直径3寸ぐらいの石も物の数ではありません。1枚重ねた瓦の山も何枚もの毒部板も一撃のもとに砕け散ります。ここで一つ沖縄空手と大気姿勢流両チャンピオンによる攻防戦をご覧に入れましょう。1929年1月14日、千葉県館山海岸において、世界初めての空手で猛牛と組み打つ大山六段の決死的実験が行われました。これはその貴重な記録であります。この日、空手の威力を遺憾なく示す、人と猛牛との戦いを見ようとして、集まった観衆千数百名、毎日の場合を予想して、警戒に当たる武装警官また24名、各新聞社の記者、キャメラマン中止のうちに、戦いはまさに開始されようとしております。大山六段、身長507寸、体重22貫、鍛え抜かれた肉体は、日本空手界の第一人者にふさわしいものがあります。一方、当年5歳の南部山大牛は、体重110貫余り、角の直径3寸、角長さ1尺3寸という猛牛であります。緊張は刻一刻と高まってまいります。大山六段一躍して牛の花面を捉えました。牛か人か手に汗握るうちに、ついに闘争の火蓋は切って下ろされたのであります。スペインの闘牛士は剣を持ち、危険な場合は隠れ場所もありますが、この場合の大山六段は全くの素手で、避難場所などもちろん持っておりません。逃げんとする牛、これを捉えんとする大山六段。
の一撃。しかしまだ角はびくともいたしません。藤沢さんとする大山の札、これに歯向かう猛牛。戦いはまさに最高潮に達しようとしております。怒り狂った大石の角はついに大山六段の脇腹を傷つけました。しかし鮮血に屈せず、大山六段はついにこの大石を引き倒してしまいました。果たして大山六段の成果なるか。大石も次第に弱ってきました。今や完全に大山六段のしっかり組み捨てられた猛牛。大山六段は目的である角を追い取るチャンスを狙って呼吸を整えています。体勢を立て直した大山六段の最後の死闘の一撃です。角は根元から折れてぐらついてきました。ぐらついてきた角を大山六段もぎ取ろうといたしますが、厚い皮がついているためなかなか取ることはできません。しかし戦いは完全に大山六段の勝利となったのであります。落ちました。大山六段の勝利なる。地上に落ちた角を拾い取って臨然たる大山六段。戦いは終わりました。しかしこれは奇跡でも何でもありません。たゆまぬ鍛錬の力が操作したのであります。空手は常に二個防御の最大の武術であります。近代的なスポーツであります。そしてその進化は遠く海外まで躍進しつつあるのであります。